お手。これ、いく。タッチ、タッチ、タッチは、タッチ、タッチは。はせ。はせ。全部上げすぎじゃない？じゃあ、いいわ、いい、いい。よし。全部は上げないから。はせ、マッチに。待て。待てだよ。見ないようにしてんだよね。待て。待て。待て。よし。待て、待て。ちょっと、待て。待てだよ。よし。どっちだするよ、じゃあ。どっちだするよ。見ててよ、見ててよ、見ててよ。なんで上見たの？見ててよ、見ててよ。あ、じゃあちゃんとこっち見ててよ。どっちだ？こっち？ああ、ちゃんと両方クンクンせな。こっちや。いや、じゃあ、それはずる。じゃあ、こっちやな。ほら、こっちやな。見ててよ。どっちだ？最初から左ってしてんじゃん。最後。じゃあ、分かった。ちょっと待って。遅い。どっちだするよ。どっちだ？左しかしない気が。なんで？ちゃんと探してあられ。ちゃんと探して。いつもちゃんとするじゃん。じゃあ、見ててよ。どっちだ？本当だ。ちゃんと右で正解するときもあるのよ。ないね。